気温は有原剛平と戸村健二という先発マッチアップとなりました。さあまずはこれ有原のピッチングですけれども、ツーアウトランナー一塁となって、まあ、ランナー許すんですけれども、1番の石木さんを三振に切りまして0点で切り抜けます。3回の裏ファイターズはツーアウト一塁二塁とチャンスを作って4番の中田翔でしたが、ここはサードゴロに打ち取られます。まあ、戸村もそして有原もランナーは出すんですけれども、まあ、0点に抑えるという粘りの内容でした。しかし4回の表イーグルズはワンアウト満塁とチャンスを作ると6番の後藤、レフトに先制のタイムリーヒットを放ちます。これで1点も失った有原で、5回の裏ファイターズはツーアウト1塁3塁とチャンスを作って3番田中、2試合連続のマルチヒットは同点タイムリーヒットとなりまして1対1の同点に追いつきます。6回の表さらにイーグルスは4番のサンチェスがこの大きな当たり、まあホームランかと思いましたけれども、レフトスタンドギリギリのこれはファウルということで、これビデオ判定の結果ファウルと判定されました。わずかではありましたけれども、まあ、これで助かったんですけれども ね、 そうですね、有原としては。しかしその後、まあ、サンチェス、まあヒットでつないで、まあ、そこから満塁のピンチを招いてツーアウト満塁の場面で9番島が粘って2点タイムリーヒット、肋骨を痛めて前列を離れて戻ってきて、これが初のタイムリーヒットとなりました。ベース上で大きなガッツポーズを見せた島。結局、まあ、この後有原はピッチャー交代、ま、ノックアウトという形になりました。で8回の裏ファイターズはクルーズが出てきて4番の中田翔をわずか1球で仕留めるというファーストフライ。そして9回の裏は昨日史上最年少で20セーブ目を挙げた松井裕樹が2試合続けての登板となりましたが、最後は代打矢野をレフトフライに打ち取りまして、昨日に続いて今日もワンツースリーセーブ21セーブ目を挙げたという松井裕樹でした。